皆さんこんにちは。グッドスマイルカンパニー企画部のかほたんです。そしてはい、メカスマ総合プロデューサーの田中宏です。はい、ということでですね、今回は密着グスマニアのメカスマ編後半をお届けしていきたいと思います。後編ではメカスマ総合プロデューサーのヒロさんのお仕事スタイルや商品を企画する際のポイントについて前編から同じようにキーワードに沿ってご紹介をしていただきたいと思います。それでは今回はキーワード4つということなんですが、まず1つ目のキーワードからお願いします。はい、1つ目のキーワードですがこちらです。企画会議はやらない。波乱の展開ですそうですかね。やっぱりちょっと変わった商品を出しているラインナップなんで、どんな企画会議を通し方しているのとかですね、企画会議楽しそうだよねとか、言われるんですが、そもそも企画会議自体をやってないんですよね。はい、でなんとなく商品企画決定もメンバーの会話の中でなんとなくシームレスに決まっていく感じですね。これはじゃあ決して企画会議はやらない、もうヒロさんの独壇場だとかではなくそうですね、ではなくちゃんと日々の会話の中でやってるんだよっていうことなんですね。まさにその通りで、私の独断というよりはどちらかといえばアンケートをベースにしているところが大きいです。アンケート、実際商品化希望アンケートというのを取ってまして、だいたいそのアンケート結果からだいたい 60% から 70% ぐらいの商品化を決めています。それを聞いて安心しました決して俺様で決めているわけではないのと、これ俺やってもいいですかっていうのをちょこっと織り交ぜるのはありますね。それはもうヒロさんのピンときたやつで、そうですね。それもなんか自分が好きとかいうわけではなくて、何かを投じたらなんか面白い反応があるんじゃないかなっていうのにピンとくるものがいくつかあったりするんですよね。そういったちょっとなんか本当に勘でちょっと投入していくようなアイテムもあったりします。でもそのヒロさんの勘というのはもう単純な少年心ではなく、前編でもありましたが、裏付けのある数字的なものも踏まえての勘という勘ですね。そういったところで商品化が決まっているというところなんで、あまり会議らしい会議はしていないというところでした。ありがとうございます。2つ目はこちらです。飛び込んでから考えるというところでですね、これもちょっと波乱なんですけど、企画書を作るよりも先にものづくりを始めちゃうっていう波乱の予感ですね。波乱の予感ですね。やっぱりその企画書を書いて実際採算性を考えて、じゃあこれをやるかやらないかって悩んでるうちに時間ってずんずん過ぎちゃうんですよね。考えすぎてやっぱりこれは無理かもって不安が募って、結局企画を自ら止めてしまうっていうことは往々にしてあるので、特にやっぱりこのハードルが高そうなものほど後戻りできないところまで最初に自分で持っていくっていうところですね。例えばですね、企画つく前に勝手に試作を作って、勝手にじゃなくてちゃんと裏付けのもと試作を作って形にしちゃうっていう、自ら退路を断っていくスタイルなんですね。まさにそうですね。そういったところで先にものを作るっていうのはある種特殊なリスクを張ってやるということなんで、そういう手段を我々は取ってるんですが、そうですね、よく言う報告連絡相談をしましょうねっていうのはそれ前提ですね。前提でやっておきましょうというところですね。さあ、それではキーワード続きましてその3ですね。こちらです。常に削ぎ落としを考える、たまに全部盛る。なんか相反している感じがいたしますが、こちらはどういうことなんですか？これはかほたんも分かると思うんですけど、この業界の企画マンってこだわりたいじゃないですか。いや、そうですね。こだわることが生きがいで、こだわってないと不安になるじゃないですか。確かにこの作品とかそのキャラクターが好きでも、そぎ落としすぎるとこいつ分かってないなみたいなことを思われるんじゃないだろうかとか思っちゃって、盛りすぎると商品が高くなってしまって、そもそもだからこだわる気持ちがみんな強いんで、黙っててもみんな企画マンってこだわれると思うんですよ。ホビーのね企画マンって。だから常にマイナスの方向
意識しながら仕事するっていうところで、そうしないとねこの業界の商品全部高くなっちゃうんで、そうですね。はい、例えばここにあるエヴァンゲリオンはい。なんですけど、うんやっぱそのエヴァンゲリオンってなかなかこのね稼働するやつで安いものがなかったので、とにかく最小の手数でエヴァンゲリオン作るのにはどうしたらいいだろうっていうことを考えながら、とにかくいろんなエヴァンゲリオンも商品よりも削ぎ落としてこれついてないのあれついてないのって言われるのは全部飲み込んで作ったのがこのエヴァンゲリオンだったりします。もうこちらは商品コンセプト的に手に取りやすいエヴァンゲリオンを作ろうってところから始まってるから、そういうモデルになったってことですね。そうですね。で一方でこっちにあるですね、はい、ザ・合体のダンクーバーという商品なんですけど、こっちはですね今まで考えうるものを全部持った商品だっていう時で、たまに全部盛るっていうのは、はい、いや本気出せばやれるんだけどねっていうのはたまにちゃんと見せておきたいなってところで削ぎ落としばっかやってるとあれ本当にこいつ分かってないのかなって思われちゃうので、たまにその気になればここまでやれるよっていうのもたまにアピールしたりします。なるほどです。全部盛りということは、作品とかにとってももうなんかマスターピースというか、そうですね、一品ですとしてドドンと打ち出すというコンセプトがあってのってことですね。はい、もうしばらくねこれを決定版として楽しんでいただきたいというのを出したりもします。なるほどです。はい、それでは、はい、最後のはい、キーワード4つ目にいきたいと思います。はい、じゃあお願いします。4つ目はこちらです。はい、成功は青天井、失敗には限界があるという話です。私たち商品って基本的には金型を投資して設計、その投資金額の中にはその設計代とか、ね、デザイン代も入ってるんですけど、であとはその商品の原価、ね、製造原価があるんですけど、ね、製造原価よりなんかマイナスにならなければ、ね、投資分だけの損で済むんですよ。だから基本的には全く売れなくて爆死だったねって言われても投資が回収できないだけで済むんですけど、逆に成功すると何年も売れるんですよね。はい、なので実際そこで起きるね限界があるマイナスよりも何年もかけて無限という言い方も変ですけど売れ続けるプラスを実際にプラスマイナスで考えた時に明らかにプラスなんですよ。じゃあもう可能性しかないってことですね。そうですね。だからやっぱチャレンジはするべきというところで、はい。ちょっとやそっとのね、失敗はとにかく成功でカバーしようっていう。おお、はい、いいですね、はい。ちょっとやそっとの失敗は成功でカバーしよう。はい、はい。当たり前といえば当たり前ですけど。はい、ということは、ちょっとやそっとの失敗を恐れるんじゃなくて、もうチャレンジをし続けていこうっていうことでもありますよね。そうですね。精神があるからこそ、メカスマのラインナップでちょっと攻めてるっていうところが実現できているというのはあります。では、ヒロさんが商品企画をする際に何か心がけていることってありますか？はい。心がけているという点では、私自身はねもうこの業界長く結構年配の側に入るんですがかなり若い人から自分と同世代の人まで相手にしているというところで、とにかくいろんな世代になりきって各世代がどういう商品を欲しがっているかっていうのをとにかく真剣に考えるというのを心がけています。まずはですね、客観的なデータを集めます。はい、なるほどです。はい、特にですね、先ほどもお話ししたんですが、毎年取っている商品化アンケート、はい、こちらをじっくり見ているというところですね。はい、どの商品がとかっていうだけではなくて、この年齢この世代はこれを欲しているっていうのを数字的に見ていったりするっていうことなんですね。まさにその通りですね。トータル的なリクエストの高い順っていうのも出すんですが、それだけじゃなくてですね、やっぱり生まれた年代ごとに集計してですね、世代ごとにやっぱりこういった傾向があるんだとかね、ちょっと特筆してこの世代だけはこの商品好きだなとかですね、あとそういったのを知った上で自分が見ていない作品とかあったらですね、やっぱりその違う世代の作品をとにかく見てみて、その人たちのその作品に対しての感想とかですねのを自分としても共有してみるっていうね、そういったことを実際繰り返して、確かにちょっと自分の世代とそのロボットに対する捉え方がちょっと違うねとか、こういうところを大事にしているんだとか、そういったところを常に取り入れるようにしています。
はい、ということは各世代になりきるには、はい、結構メカスマのユーザーの皆様の意見がはい大事ってことなんですね。そうですね。本当にお客さんからいただいている意見もですね、かなり一つ一つね目を通して、なるほどこういうことを考えてんだとかですね全然分かんなかったとかですね、やっぱり発見はすごく多いですね。はい。さあ、メカスマのアンケートにご協力いただいている皆様、引き続きよろしくお願いします。はいはい、それでは他に何か商品企画で心がけているもの等々ありますか？商品企画に限らずかなり広い意味でのちょっと仕事の仕方なんですが、はい、ちょっと A4 一人会議というのをやっています。A4 ってなんだって言うんですけど、はい、A4 用紙のことです。そういうことですね。はい、はい、いやでもますますわかんないです。はい、A4 一人会議で A4 は用紙のサイズの名前で、はいはいはい、別に B5 でもいいんですけどA4 用紙が一番手近にあるんで、はい、はい、ですね、A4 用紙を手に数枚取ってですね、はい、社内とかですね、ちょっと例えばカフェとかですね、ちょっと一人になれる環境で1日1時間ぐらいかけてですね A4 の紙にですね、はい、とにかく今感じている課題とかですね、それに対してのアイディアとかを、自分の考えをとにかく書き出して整理するっていう作業をやってます。じゃあこのサイズの中で一人会議を行うっていう、そうですね、はい、自問自答するっていうじゃないですか、とにかくそれを書き出してやるっていう感じですね。はい、はい、それはじゃあ本当に商品企画だけじゃなくて、日々、はい、管理側のお仕事とかマネージメントのお仕事とか、いろいろなものをひっくるめての一人会議。そうですね、やっぱりこの仕事をしていると、はい、実際仕事をしている同僚とか、取引先様、それとかお客様、いろんな課題をいただくわけですよね。はい、こういったことができないとか、今こういったなんかね課題が問題があるとか、こんなことができたらもっといいのにとかっていうのを常に知らず知らずにインプットしているわけなんですが、これは誰しも一緒のことだと思うんですよ。そこに対してじゃあどうやったら答えられるんだろうかっていうのを、とにかくその課題を書いて、そこに対してアイデアを書いていくってところで、大体それで A4 に書いて1時間で解決しないんですよ。でもなんか考えの整理とかにはなるってことなんですね。そうですね。そういったことをしていると、ある日突然いいアイデアと出会える日があるんですよね。はい、その時にあの時の A4 用紙だっていう感じでこれだって出すんですけど、はい、字が殴り書きでなんだかよくわかんないけどでも大体そこで頭をやっぱ整理しておくと、はい、出会った時にその課題とのマッチングができるんで、やっぱり常に課題は何かって考え続けていることが大事だなってなってます。そういったアイディアがこの A4 一人会議から生まれているっていうのがすごい面白いですね。そうですね。本当に商品企画のちょっとしたことから、本当になんかこのね、メカスマをじゃあ将来どうしようとか、ホビー業界本当はどうなったらいいんだろうとか、そういうところまで含めてちょっと書き連ねているって感じですね。続きましてですが、今まではヒロさんの個人のお仕事する場合はこういう感じっていうのを聞いてみたんですけれども、お話聞いてる限りでは、私が言うのもあれですが、グッドスマイルカンパニーじゃなくても一つの会社的な感じにもなってますよね。そうですね。はい、メカスマというね、なんかね、ちょっとね、小チームっていうかね、ちょっとなんかベンチャーっぽい感じでもありますよね。でもそれをなんかあえてグッドスマイルカンパニーという企業の中でやってるっていうのも、多分ヒロさん的な狙いがあるとは思うんですが。はい、そうですね。はい。まさにその小規模でね、こう機動力よく動くっていうのはね、一つの醍醐味なんですけど、やっぱりそのおもちゃやプラモデルを作るっていう時には、やっぱりね、一人でやれることってすごく限られてるんですよね。で、やっぱりそのさっき言うように可能性を広げるという点では、やっぱある一定の規模が必要ですし、やっぱりそこに関わるそれぞれのプロフェッショナルな仲間がいた方が、やっぱりそのスピード感も上がるっていうところがあるので、さらにですね、ロボットだけの知識じゃなくて、やっぱりこのね、グッズマのフィギュア的な知識、何か可愛いものを作る知識っていうのも、多分ね、いつしか掛け合わせられる日が来るんですよ。なるほど。でもそうですよね。この今並んでいるものはロボット系ですが、実はこのモルカーとかも、そうですね。おそらくここから先はグッスマの得意分野とメカスマが開拓したところがクロスオーバーしてくれるところがあるはずなんですよ。そういったところでまたそこも新しい可能性という可能性が
さあそんなメカスマのブランドなんですが、今チームがいてという話もありましたけれども、メカスマのチームどういう編成になっているんですか？同じくやっぱりそのプロデュース業をやっている企画担当というメンバーが2人僕以外にいるのと、あとはですね、グスマでは珍しいその設計という担当がいます。はい、いわゆるその CAD というソフトを使って実際内部構造を見たり、はい、ギミックを考えたりする人たちなんですが、その人たちが全ての設計をしているわけではなくて、外のパートナーも含めて上がってきた設計データを最終的にはそのメカスマなりのクオリティというところに落ち着けていくっていうその建図作業とかエンジニアリング作業っていうのをメインにやっています。ヒロさんだけが引っ張っているのではなくて、ヒロさんと同じようなプロデューサーの方がいて、チームメイトがいてというのがメカスマというチームになっているってことなんですね。当然ながらね、あとプロモーションやったり製造したりっていうメンバーもいますし、あとそういった中でやっぱりそのメンバーに僕のやっていたその専門的なところを引き継いでいくっていうのが、今一番ねチームを盛り上げていく中ではやらなきゃいけないことだなって思ってます。最終的にヒロさんがもし卒業されてもメカスマは続くようになっていくという。まさにその通りですね。これは何だろう、メカスマは最後に負けていいっていうことで、田中ヒロは最後にいなくなってもいいっていうね。そういう別にここから消えるというわけではないんですが、いろんな人の考えや価値が混ざって新しい可能性が広がっていくっていうことを繰り返していけることがね、やっぱりいいことだなって思ってるんですよ。そしてね、僕はねまた自由な身になったらゼロスタートで何かを始められるなってところで、またそういった繰り返しをねしていけるといいなって思ってるんです。そしたらまた新しい可能性が生み出されるわけですよね。なるほどです。ありがとうございます。さあということで、いろんな面でメカスマのユーザー様に支えられているという話もあったと思うんですけれども、そんなユーザーの皆様に改めまして一言。いつもメカスマを応援いただいてありがとうございます。本当にね、いつも買っていただいているということと楽しんでもらっているということ、そしてね、何か皆さんね、いろいろ意見を言っていただいているということ、本当にね、そういったことに支えられて私たちね、このメカスマの可能性は広がっていると思います。決してやっぱりその作り手だけのパワーだけではここまで来れてないです。やっぱりね、こんなものが欲しい、あんなもので楽しみたいね、楽しかったとかですね、本当にね課題を提供してもらったりですね、そこに対しての答えをもらったりとかっていうところでまさに一緒に何かを作っているという気がしています。これからもぜひ一緒に楽しめればと思ってますので、よろしくお願いします。ありがとうございました。ということで、グッドスマイルカンパニーメカスマ総合プロデューサーのヒロさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。メカスマ編いかがでしたでしょうか。時代を超えて愛されるロボットやメカニック、ヒーローへの愛と揺るぎないビジネスとしての理念、その2つが合わさっているからこそメカスマはブランドとしても唯一の存在であるのではないでしょうか。そんなグッドスマイルカンパニーのメカスマはこれからも皆様にさまざまな商品をどんどんお届けしていきたいと思います。刺激とワクワクをこれからも皆様に提供していきたいと思いますので、皆様もぜひ楽しみにしてみてください。それではまたどこかでお会いしましょう。ありがとうございました。バイバーイ。